新成人の皆さん、成人おめでとうございます。いや申し訳ない、こんなやり方になってしまいました。今週にも緊急事態宣言が出ようかという時に皆さんに来ていただいての成人式は変更させていただきました。しかし伊豆市としては中止をしたくなかったので、このような形で1月10日にはオンラインで、そしていずれコロナウイルスの影響がなくなった時には改めて皆さんに集まっていただきたいと、このような決断をさせていただきました。いつになるか分かりませんけれども、今のところオリンピックとパラリンピックの間、8月頃には皆さんに揃っていただき、そして式の後で中学校ごとの懇親会もできるのではないかと、その時には市もしっかり支援をさせていただきます。こんな状況での成人式になりましたが、皆さん必ず春は来ます。私たちと一緒に新しい街づくり、そして皆さんの人生づくりを進めてまいりましょう。重ねておめでとうございます。